発じゃない？いいじゃないですか。大体消えちゃう。巻きの細いのが良かったんですかね。頑張っそうて。いつもちょっとなんていうんですかね、面倒くさがって、ちょい太の状態でやっちゃうんですよ。はいはい。わかります。だから今回はちょっと一発で絶対つけたいなって思っちゃって。あと肉があれば完璧なんだけどな。うわ、絵になりますね。本当ですか？は DIY やってそうですか？い。DIY やってそうですね。焚き火の横では多分 DIY やんないっすけど。そうだそうだ。すいません、ありがとうございました。ああ、最高でした。音楽で3000円だったまあ手で触れない。えつい触っちゃっていいのかな。指紋つきそう。かっけえ。ありがとうございます。かっけえ。ありがとうございます。もらっちゃいました。乗らせさせて。アンプレで。結構高いっすよ。もらってから初めてのキャンプ。うえ。一発。こういうことだ。かっこよすぎる。海の焙煎だけ絶対やりたいんですよ。焙煎。はい。もう焙煎だけ、しかも動画に残したいんですよ。焙煎。焙煎だけ。ちょっと餅1個だけ焼かせてください。どうぞ。焦げませんそれ。豪華じゃないですか。め死んだ。ちゃくちゃ楽しんでるじゃないですか。それを楽しまないと。いや違う。うわやったーっていうめっちゃ楽しんでる。うわ。巻きやり台借りていいですか。あ、すいません。すいません。すごい。はい。焼き餅がで